シンのベルの音、流れるジャズも変わらない。久しぶりだね、忙しかったの、幸せにかい不幸せによ。一文字頃のスナックはまるで心の病院みたい。カクテルグラスの薬を飲めば気だるい疲れが消えるよ。最初にドアを押したのは20歳の恋をなくしたその日。お店の名前のシェルブール、また会う時にかけた言